こんにちは、ゆきです。今日はね、じゃん。チャイさんのセカンドアルバム、チャイティ、こちらを買いました。はい。こちらはですね、6月の14日に発売した、先ほども言ったチャイさんのセカンドアルバムのチャイティですね。はい、初回限定版です、僕が買ったのが。はい。今回はね、いつも通りこの初回版と通常版があるんですよね。あるんだけど、今回はなんか結構たまにね、チャイさんも初回版と通常版別だったりするんですけど、ジャケットが違ったりとか、ちょっと初回仕様になったりするんですけど、なんか今回はジャケット変わってないみたい、通常版とね。はい。初回版は DVD がついてくると、通常版は CD のみということですね。はい。セカンドアルバムですよ。ファーストアルバム、1枚目のアルバムの時って確か僕やったよね。確かやったと思う。で、今回はですね、この中にね入ってるのは、ドラマのね使われてた、ソングですね。それで幸せとか12月の雨っていうのかなも入っていますし、あとは CM で使われてた恋の始まりはいつも突然にそうですね、恋の始まりはいつも突然にっていう曲も CM で使われた曲も入っているということですね。はい。こんな感じですね、表が。裏はね、ちなみにこんな感じ。あれなんでしょう、チャイティーって、ティーだから、なんだっけ、紅茶かなんかの缶ののイメージっぽいっていう話がなんだみたいなね。そんなようなことが言われてるような、間違ってたらごめん、そんなこと言われてたようなね感じだったと思う。収録の詳細、ここにね記載できたら、この辺にまたパッと開きます。ポッとね、この辺にポンと開きます。では早速開けていきましょうか。はい。何年ぶり、2年ぐらい経ってるかな、もう。もう2年ぐらい経ってんのかな。ほぼ約確か2年ぶりぐらいなんですよ。1枚目のアルバムが出てから、このセカンドが出るまで約2年ぐらい確か経ってると思って、約2年ぶりぐらいだと思ったな。はい。開けます、早速。はい。じゃあね、今ね袋ね取ったんで開けますね。取ります。なんかね、開けようと思ったら、ちょっと今読んだら、どこだ、どこどこどこ、チャイの香り付きジャケット仕様、どういう意味、このジャケットが香りするの、開けるよ、オープン、てるるるる、早いよ、ちょっと待って、匂いしないよね、ちょっと開けるね、オープン、トゥットゥトゥ、よくわかんない、嘘、わかんない、こんな感じです。こんな感じ、裏がこんな感じ。はい。じゃあちょっと開けてみますね。いきます、オープン、てってでー、チュロリロリン、パカ。お、この CD の色がジャケットの水色っぽい色に似てるね。あ、同じっぽいですね。ほら。チャイティ、こちら CD ですね。チャイさんの CD、チャイティの CD です。で、裏めくると、ピンクだ、ピンク。ほら、ピンクだね。ピンクの DVD ですね。で、ここに多分チャイティ書いてるのかな。チャイティということで、ティーの中に、チャイティ書いてます。ミルクティーかな、なんだろう。なんかミルクティーっぽいけどね。ピンクと水色、いいね、この組み合わせいいね。このピンクも綺麗だし、
この水色もね、綺麗な水色のね CD ですね。あ、こんな匂い？匂い？え？ジャケット仕様よくわかんない。はい、なんかね、チャイさんのこれなんだろう、ライブかな、なんかイベントかライブかなんかわかんないけど、なんかのチケットのなんかの紙が1枚と、あとなんかスマホで全曲が聴けるなんかあのコードがここ書いてあるんで隠したんですけども、この全曲聴けるよっていうね、スマホで、紙が1枚入ってました、コード付きのね。はい、で、あとこちらですね、歌手カードですね。こんな感じ、裏にちゃんとまあ、DVD とか CD とかの収録曲もここにちゃんと書いてありますね。こんな感じで書いてあります。これね、これかな、あれこれかな、なんかね、匂いがするようなしないような、これなのかな。まあね、これが、歌手カードです。はい、はい、ということでですね、今日はですねこちらです。じゃん、6月14日に発売したチャイさんのセカンドアルバムチャイティですね、こちらを買ってみたよっていう動画でした。今日もねめちゃくちゃ簡単にパーッと言ってきてやって開けてきちゃったんですけども、約2年ぶりのセカンドアルバムということでですね、非常に楽しみです。はい、ちょっとね曲数普通のシングルと違ってのアルバムなんであるので、まあ大体1時間ぐらいだと思うんですけどね、まあちょこちょことまた時間をね、ちょこっとね時間を作ってまた聴いていきたいなと思います。ちょこちょこね、はい、DVD の方もちょっと楽しみですね。はい、気になる方はですね下の方にもリンクの方を貼っておきますので、そちらの方ぜひぜひチェックしてみてはいかがでしょうか。はい、ということでですね、本日もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もぜひぜひよろしくお願いします。シャバダバイバーイ。